はい、スタートしました。うらぎチャンネルです。今回は連日ユンカーはうらうの目指すべき道の一つなのかということで、ゲストは島崎秀澄さんです。はい、よろしくお願いします。横浜 F マリノス戦後のライブ後に収録しております。はい、さっきツイッターでエゴサーチしたら、前半終了後ぐらいの皆さんは島崎さんが怒ってんじゃないかっていう、いやもう本当に来ないんじゃないかと思ってドキドキしました。でこちらですね、横浜 F マリノス戦、ユンカー選手ハットトリック。どうでしたか、ユージーさん、どうでしたこのユンカー選手の大活躍。素晴らしかったけど、とにかく先日ユンカーってどういうことなの。いい振り、ありがとうございます。こちらですね、裏抜けユンカー、もう要は先日ユンカーっていうのはもうひたすらロングボールを相手のディフェンスの裏に蹴り込んで、そこからユンカー選手がボワーッと走って、いつの間にか抜けて1対1になるっていう、もうとにかくボールを持ったら、もう蹴り込むというんでいいんじゃないのと。もうなんかこれでいいんじゃないですかと。キックアンドラッシュでもうそれが一番いきんじゃないのと思って。たんですけど、島崎さんどうですか、もうこれでいいんじゃないですか。もう これは明確に今回の横浜 F マリノス戦用の対策だったので、他のチームにもこの作戦が通じるかとなるとそれはまた違うと思いましたね。マリノス戦がすごくディフェンスラインが高かったからですか。そうです、マリノスはそもそもどんな試合でもハイラインを保つチームで、センターバック2人だけで守るシーン多いんですよ。その結果リカルドさんは事前にもスカウティングをして、ユンカーとそれからアレックス・シャルクもね前に置いて、はい、数的同数局面を作りましたよね。はい、それで後ろの選手もシンプルにフィードを前線に入れ込む形にして、はい、でユンカーが相手ディフェンダーと用意挑んでね、総力勝負になるパターン多かったじゃないですか。はい、でもね、なかなか他の G リーグの中でマリノスのようにハイラインで、しかも人数をかけない守備ってしてないのよ。はい、もっと言うとほとんどのチームがもうちょっとミドルライン形成して、で人数をあまり多くかけすぎない、もちろんかける場合もあるけど、チームバランスをしっかり考える方が多いから、なかなかこのユンカー大作戦が全てのチームにはまるかとなると難しいんじゃないかなと思いますけどね。そう言われると引いた相手のチームとか裏が押し込んでるチームに関しては、結構そのポストプレーとかがあんまりユンカー選手得意じゃないので、バタバタしてあんまりうまくいってない感じはありましたね。今までは実際点取ってなかったですし、ユンカーのスタイルがスピードを生かすし、それから左足の威力があって、あの左足をいかにいい局面で振れるかっていうのが彼の真骨頂だと思うんですけど、はい、クロスのボールの反応もいいんですけど、どちらかというとグラウンダー気味のクロスの方が良くて、ヘディングとかはそれほど得意としてないんですよね、ユンカーは。一方でリカルド・ロドリゲス監督のチームスタイルは、ああいうスローポゼッションの場合ってサイドアタックが基盤なんですよ。レーンをね分けてポジショニングを取って、サイドを崩してクロスを相手ゴール前に入れるってパターン多いんですけど、そういう形になるとこのユンカーの特性はなかなか生きないっていうのが今までの流れ でだから得点力が不足して、いやーフォワードが必要なんじゃないかって話になっちゃったんですよね、これまでね。で一方でユンカーもストライカーなんですよ、これ間違いなく。そうですよね。で今回のマリノス戦みたいにハイラインを敷く相手にはすごく彼の能力が生きたじゃないですか。はい、じゃあハイラインを敷く相手にしかユンカーはできないのかとなると、それはまた違うんですよ。裏側のやり方を変えればそういうシチュエーションは作れると思うんですよね。こちらですね、実際じゃあどうすればユンカー選手そういうような相手、ちょっと引いた相手にも生きるのかという部分をぜひ教えていただきたいです。リカルドさん裏に来てから非常に前線からのプレス&チェイスを指示して、はいはい、なるべく敵陣でプレーしてボールを奪われたらすぐまたボールをダッシュして即時奪回なんてプレーを目指してたんですけど、うん、はい、まあ、その一方でポゼッション力も上げようと努力したように思うんです。その2年前の徳島時代に比べてもね、はい、それによってどちらかというと前傾姿勢でプレーした方が今の浦和式リカルドさんのサッカーは機能するんじゃないかっていう流れがあるんですけど、一方で徳島時代のリカルドさんは、はい、結構相手を自陣に引き込んでその上で裏返して裏を取るっていうプレーをしてたんだよね。なるほど。いろんな選手にそれを指示していたし、その形から得点もしていたんですよ。つまり岩尾健なんかはそのそうですね、で結構彼バックパス横パス多い印象を受けるんですけど、それは相手を誘ってるっていう意味合いもあって、はい、相手を引きつけてその裏を取るっていうキャンプの時からずっと言ってるパシージョっていうね、はい、相手のブロックの裏をつく概念を、うん、岩尾くんは実は徳島時代それから今の裏でも徹底してやってるんですけど、はい、その概念でいけばどんなチームも浦和陣内に攻め込んできた時に一定の高さまでバックライン上がるんですよ。その時に一瞬のスピードがあるユンカーを生かせばマリノス戦と同じようなパターンを埋めると思いますよ。そう、これもっと言うと意図的にやらなきゃいけない、チーム戦術として、うん、
全体でね。ああ、じゃあまだそれが浸透してないからあんまりうまくいってないって感じなんですかね。しかもね、ここ数戦特にヨウ君のプレーに対して、ちょっとあの、うん、真ん中とも多くて前に前進しないじゃないかって言われてますけど、うん、確かにおっしゃることも理解できる部分もあってね、今の浦和の選手の特性って結構前に速い選手多いですよね。ですよね。松尾雄介とか、アレックス・シャルクもそうだし、うん、ダービド・モーベルクもそうじゃないですか。で、関根貴大もそうだよね、うん。で、ユンカもそうと。どっちかっていうと、はい、矢印が前に向いてる選手ばっかりなんですよ、今。はい。そうなると、相手を引きつけて、そこで裏返すプレーで生きる選手ではあるんだけども、相手を引きつけるまでの過程に、ちょっと問題抱えるよね、やっぱり。そうですね。うん、そういう意味で、ちょっと、浦和式リカルドの中で、このユンカの選手の生かし方は課題として挙げられますよね。つまりは、こだわるだけじゃなく、徳島式のリカルドサッカーも取り入れるべきだなって僕は思ってます。絶対合う対戦相手いますもんね。はい、います、います。どんなにベタ引きするチームであっても、浦和自陣に引いたら、相手上がってこなきゃいけないんでね、サッカーって。うん、浦和が自陣に引いて、相手も自陣に引いてるってサッカーじゃなくなるじゃないですか。さすがにそういうチームはないんで。わざと引き寄せる、例えばわざとボール受け渡すみたいな日々が生まれたら、もっと裏は強くなって勝ち星も上げられると思うんですけど、今はちょっとね、さっき言ったように矢印がベクトルが前目の裏式リカルドのサッカーしかちょっとミス筋がなかった。ただマリノスのようなかなりハイライン式チームに対して新たな提示ができたじゃないですか。あれをあえて浦和があの形に相手をさせるみたいな、そういうやり方を生かしていったら4回行きたいですかね。去年までの片野さんがやってた大分だと、なんか疑似カウンターみたいな感じで相手を引き込んで、いつの間にかあれカウンターみたいになってるみたいな感じのイメージってことですかね。そうです、あのまさに片野さんのやり方はそうで、片野さんってもともとミシャ式の 3-4-2-1 採用する監督さんなんだけど、はい、かなり自陣でボール回す監督なんですよね、恐ろしい監督で、はい、あれは完全に餌なんですよ、相手を引き寄せる、そこで裏返す、あの概念みたいなものが裏にも現れてきたらいいなと。我々がそういうのあんまり好きじゃないっていうかな。そうですね。浦和の方々はあんま好んでないのかな。だから平野がポーンってやってくれた方がうわーって盛り上がれちゃうんですよ。で、岩尾がうまいプレーしてもなかなか盛り上がらないじゃないですか、サイスタで。そうね。しかも、ね、岩尾引き込んだみたいなのないじゃないですか。しかも平野がね、出した先に足の速いね、スピードの選手が多いから。そうそう、盛り上がっちゃって、やっぱ岩尾が物足りなくなるっていう、そういうかわいそうな循環なんですよね。それで得点できれば全然問題ないし。ただできなくなった時に二次策としてそれをやるみたいな臨機応変さがあってもいいんじゃないですか、うん。まあ、もっと言うとね、今回のマリノスは分かりやすかったんで、もう間違いなくユンカー、しかもね、シャルクまでツートップの一角に置いたぐらいで矢印を前方向っていうのは意図的にありましたよね。じゃあ今後はうまくそういう使い分けて、結局ね、やっぱりどんな試合だっても順応して結果を得られる、そういうスタイル、うん、スタイルというか、うん、やり方、いろいろなバリエーションを持ってるチームがやっぱり、ね、特にグループについては勝ち星を上げられる一つの要因なんで、例えば今の川崎フロンターレは決してポゼッション至上主義でもないでしょう。結構相手を引く方も多くなってるんで、その点の試合巧者ぶり感じますね。一方でマリノスはまだちょっと純粋っていうか、第3の引っ掛けになったのはね、あくまでもハイライン敷いてやるっていう、彼らのプライドが邪魔したような気がしてならないので。今日のまさにマリノスを反省材料っていうか、反面教師にしないとね。はい、だから裏もだから一つのスタイルにこだわる必要は全くないと思います。はい、じゃあうまくその辺を使い分けていくと、よりユンカー選手が生きていくんじゃないかという感じで、じゃあチャンネル登録していただくと、あの、ひろみチャンネル編集頑張りますので、こちらもよければお願いします。そんな感じで島崎さん、今日どうもありがとうございました。ありがとうございました。